江戸時代に起きた享保の大飢饉の犠牲者を弔う夏祭りが福岡市博多区の地蔵村で始まりました。博多でおよそ6000人が亡くなったとされる享保の大飢饉、犠牲となった人々を供養するために建てた川端植人地蔵尊の夏祭りには地元の人たちが参拝に訪れています。昔の人はね、大変やったやろねと思ってね、これからはみんながね仲良く暮らせたらいいなと思って。ご成仏されて、もう素晴らしいあの、ね、博多になっとうということを、ね、見てもらいたいって、若い人にも今から つないでそういう思いを伝えてくださいという。明日夜にはおよそ400個の灯籠を博多川に流し、子どもたちが手持ち花火をしながら供養が行われます。